もはや愛を超え憎しみも超越し宿命となった。いざ尋常に勝負。盟友が作りし我がスサノオバトーペ2に押してまいる。なんという行幸、生き恥をさらした甲斐があったというもの。これが私の望む道、修羅の道だ。トランザムガンダムを超える、それが私の生きる証だ。その極みにある勝利を切り捨てごめん。機動戦士ガンダムバトルオペレーション2。戦え少年、私を切り裂きその手に勝利をつかんでみせろ。